せっかくですからこのチャンネル、この動画を見てくださった方にプレゼントしていきたいなと思っております。 Hey guys, I'm 関大。皆さんこんにちは、英語車掌の関大です。今日は東京の汐留に来ております。これは何かと言いますと、日テレの鉄道祭りということで、今日は東京汐留に足を運んでおります。先ほどこのイベントが始まったんですけれども、エリカさんという歌手の方のですね、歌から始まって、鉄道発見伝の皆さんですとか、ダーリンハニーの吉川さんがですね MC として、いろいろこのイベントをですねスタートしたわけなんですけれども、実際に鉄道ファンの方はもちろんですけれども、家族連れの方ですとか、そういった方に参加者の方がですね多く見られるなと思っているので、鉄道ファン以外の方でも楽しめるイベントとなっております。実際僕もですね、またこの会場内をですねいろいろと回ってみたいなと思っております。今ですね、この CS 日テレプラスの鉄道発見伝さんのブースに来てるんですけども、さまざまな T シャツですとか、マフラータオル、トートバッグ、アルミボトルだとか、ここのスタンプラリーとかもあるんですかね、さまざまなこういうグッズが取り揃えられているんですけども、今日はですね結構暑くて僕も汗かいたので、ここで T シャツとマフラータオルを購入したいと思います。こんにちは。僕は今ですね、ちょっと T シャツとマフラータオルを探してまして、はい、こちらの方、そうですね、僕湘南新宿ラインの車掌だったので、やっぱりグリーンとオレンジですね、で湘南から M 街ですね、はい、はい、そうですね、マフラータオルを購入したいと思います。はい、今ちょっと支払いをしますけれども、いや結構ですね、今も後ろでトークしてるんですけれども、結構このですね鉄道発見伝の T シャツですね、はい、今支払いの方をですね済ませてですね、今商品を受け取ろうと思っています。今僕の商品が、ありがとうございます。あ、いいですね、こんなカードまで、すいません、ありがとうございます。またよろしくお願いいたします。はい、では先ほどのブースで T シャツとですねこのタオルを買ってきました。今すごく暑くて汗が止まらないんですね、ですので実際これでですね僕も着替えてきて、そしてまたですねこのイベントを楽しんでいけたらいいなと思います。このオレンジ色の T シャツはですね湘南カラーで、僕の担当していた湘南新宿ラインですとか上野東京ラインのシルバーのボディにオレンジと緑のラインが入ってたんですけども、それにちなんだカラーを選択してきました。ですのでこれからですねまたこれに着替えて楽しんでいきたいと思います。ではですね早速着替えていきたいと思います。ということで今着替えてまいりましたけれども、実際にですねこの鉄道発見隊というこの T シャツですね、僕もですねこの会場でさまざまなことを発見していきたいなと思います。それでは行ってみましょう。今ですね鉄道のブース内に来てるんですけれども、久津オレンジ鉄道さんのブースに来ています。久津オレンジ鉄道さんは映画の家族色という映画でもかなり流し入れたところで、いろいろな商品をですね販売してますね。で実際今ここねちょっと気になるものがあったんですけど、犬釘、これ売ってますね。僕も補選担当でしたので、こういった犬釘を打つっていうこともあったんですけれども、実際にこの線路で使われていたものがですねオレンジ鉄道さんとして、商品として発売しているということで、僕も補選時代のことを思い出してこれを購入して帰りたいなと思います。すいません、これなんですけども、実際の線路で使われてたものなんですか？そうですね、昔の線路で使われてて、鉄の時からずっと。ああ、なるほど。こういったものっていうのはこういったイベントでしか手に入れられないですかね？そうですね、限定ですね。なるほど、じゃあこれも一つお願いします。
じゃあ500円購入していきたいと思います。すいません、ありがとうございます。すいません。いや実際ですね、これ今犬釘買ったんですけども、どこで使おうかなと思って、家で打ってもいいんですけども、何か今後用途を考えてちょっと使っていきたいなと思います。そうですね、はい、ここは JR 東日本の千葉支社さんのブースになっています。契約書ないんですか。実際にこの BD ベースといってですね、いろいろと鉄道と自転車の新しい旅ということで、自転車を折りたたまずに電車の中に積み込んでいろいろと旅を楽しめるということでありますね。僕も車掌の時、一番後ろの車両とかはよく自転車折りたたんでですね、乗られる方もいっぱいいたんですけども、実際にそうやって折りたたまずにそのまま自転車で来て、電車に乗ってまた目的地に行って、さらにまた自転車で楽しめると、そういうようなことを提案している、この新しい提案が JR 東日本さん千葉支社さんで、そうですね、 BB ベースというんですけども、はい、こういったものを提案されていますね。イベントありますので、近鉄の子会社、実際に今ここでパンフレットを配っていただいてですね、今お姉さんの方からパンフレットを一部いただきたいと思います。すみません、ありがとうございます。可愛らしいこのキャラクターですね、駅長犬ということでいろいろ出てるんですけれども、実際にパンフレットもらってきてですね、僕もちょっとこれ見ていろいろとまた紹介できたらなと思っています。っていう車両がステンレス。今京阪電車さんに来ています。今ですね、こちらも京阪さんもさまざまな商品を揃えているんですけども、僕が今気になったのがここら辺で、実際に使われていたですね、こういった車番だとかいろいろそういうのも置かれているんで、じゃあせっかくここに見えて7番ということでラッキーセブンというのもありますから、じゃあこれを一ついただきたいと思います。じゃあすみません、これ一つお願いできますか。はい、透明の車両。あ、そこ。はい、すみません。じゃあこちらでお支払いを今済ませて、今こちらで入れていただくことになりますね。シースルーになってまして、これがですね、台車の、ありがとうございます。あるんですね。そういうのか。ここのクーラーの箱が、実際に京阪電車さんで結構有名なのは、中川家の礼二さんがよく京阪のですね、特集だとかいろいろコメントとかをされてると思うんですけれども、実際僕もですね、このようにちょっと京阪さんのブースに来て思ったことが、中川家さんの礼二さんのようにですね、いろいろと僕も英語でいろいろなんかやったら面白いんじゃないかって今思いつきましたね。もうすぐに見たい。なのでレイジさんとコラボっていうのもあるかどうか分かりませんが、いろいろとですね、この京阪電車さんのいいところもですね、今後ご紹介できたらいいなと思ってます。イルミネーション。はい、それでは先ほどさまざまな鉄道会社さんのブース回ってきたんですけれども、肥薩オレンジ鉄道さんですとか、あと京阪電車さんですね、こちらの方で僕これ購入してきたんですけれども、僕自身がですねこれ持っているのもすごくいいなと思ったんですけれども、せっかくですからこのチャンネル、この動画を見てくださった方にプレゼントしていきたいなと思っております。これ2つしかありませんので、もう2名の方なんですけれども、応募方法につきましては下のコメント欄でご確認いただき、またですね、さまざまな入力事項をですね、記入していただいて、下記のメールアドレスまで送信していただけたらと思います。またですね、ちょっとこれからもまた楽しんでいきたいと思いますので、また回ってきます。はい、今日は東京汐留から日テレの鉄道祭りということで、このイベント参加してきたわけなんですけれども、いや本当に楽しかったなと思います。さまざまなトークイベントですとか、さまざまな鉄道会社のイベントブースなど回ってきましたけれども、全てご紹介できないのがすごい悲しいかななんて思ってたりもしました。さまざまですね、ブースで足を運んでですね、僕がいいなと思ったところはですね、動画でも撮影でさせていただきましたけれども、またこのようなイベントがあったら積極的に参加して、このようなことを伝えていけたらいいなと思っております。いや、こういうのがですね、定期的にあるとすごいいいなと思いますので、僕も今後はゲストだとかいろいろそういったところで活動
できるようにお声がかかるように活動も、ますます、力を入れてやっていきたいと思いますので今後ともよろしくお願いいたします。こういう活動をやっていると、あ、英語社長関大さんですかということでお声掛けいただいたこともあり、いやこういう活動してよかったなと思っております。またいろんなところでですね、鉄道の魅力ですとか様々なことを伝えていけたらいいなと思いますので今後ともよろしくお願いいたします。引き続きチャンネル登録と、こちらのツイッターのフォローお願いいたします。ではまたお会いいたしましょう。バイ。